こんにちは、ボディメイクトレーナーの中塚ゆかりです。今日も一緒にストレッチをやっていきましょう。今日はね、下半身の、筋肉をしっかり使って脂肪を燃焼させるストレッチをやっていきたいと思います。それはですね、お相撲さんみたいに四股踏みをするっていうことなんですけど、足をね開いていただいて、こう足を開いて重心を落としていきます。ただ今日ねやっていただくのは、お膝がね痛い人はちょっと辛いかもしれませんので、お膝が痛いなっていう方は椅子に座ってやってください。無理をしないように。はい、そして足開きます。しっかり開いてもらっていいですね。でお膝をちょっと軽くほぐしてください。これでボキとかグキとか痛みがあったら、椅子に座った状態で体重がかからない状態でやってください。お膝を触るように足を開いていきます。いきなり開くとねびっくりしちゃいますですかね。で内側もこう触っといてください。これから使う、お尻も使うよって言って、筋肉は触ってあげるとこう意識がよりできますので、ここをこれから使うんだなって準備ができます。はいです。そしたら一回立ちから抜いてくださいね。膝のところに手を置きます。お尻を下げていきますね。でポイントはかかとの上にお膝です。かかとの上にお膝、背筋は丸くならないようにちょっと反らしてください。で肩を入れますね。少し肩のストレッチをして、こちらも軽くストレッチしてください。でここの筋肉を伸ばしたいんですけど、かかとを上げて下ろします。こっちもかかとを上げて下ろすと、この内側の筋肉がピクピクと動きますので、上げて下ろします。上げて下ろします。で一回辛いので下ろしてください。この辺がもしかしたらつってくるかもしれませんので、その方はちょっとこうほぐしていただいてゆっくりやってくださいね。はい、ではさっきの位置にもう一回戻りますよ。開いていただいて、今度はお尻を上下します。ふっふっふという感じで、まあ、数を数えてもらってもいいですかね。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 でこの辺が結構つってきますね。ゆっくりとブラブラしてください。この足の鼠径部のね、足の付け根のところがしっかり開いていくと、足の方にね血液がうーんと回っていきます。なんかねだんだん暖かくなってくるんですけど、じゃあ次行きますね。今のだんだん準備体操ができてきた状態になります。はい、そしたら足を片足に重心を置いて上げて下ろします。この時にお腹でグッと力を入れてないとドーンと落ちてしまうので、上げた時に頑張って下ろします。上げて下ろします。上げて下ろします。大丈夫そうだったらよいしょと下ろします。はい、掛け声を何かかけてもらった方がいいかな。よいしょでもいいですけど、息を吐きながらよいしょとよいしょと。はい、そしたらもう一度開いていきます。開いて開いて開いて、息を吐きながら、はい、一回戻ってきます。もうこの辺がすごい使った感じがします。で足の筋肉ですね、前横後ろ、そしてお尻っていうのが体の中で一番たくさん大きな筋肉があるところですので、ここを動かしてあげることによって脂肪がどんどん燃焼することと、足の方に血液がすごくいくので、この運動をしてからお仕事に行ったりするとずっと燃焼しています。ですので朝とかね、これから活動するときにやっていただくと、基礎代謝が上がって痩せやすい体になっていきます。ぜひ朝この四股踏み体操をやってみてください。